大鳥ゲモは土地鏡界原毛属に属する水草。種商名のオガーンシスは日本の小倉池に由来する。日本、中国に賛する。日本では北海道を除く各地の湖生やため池で見られる。沈水性の一年層。盛んに分子し、茎の長さは最大1メートルにもなる。線形の葉は耐性、または三輪性し、葉の縁には多数の巨子を持つ。 葉の長さは3から3.5センチメートルで、外側に反り返ることが多い。花期は7から10月で、溶液に花をつけ、長さ約3ミリメートルの種子を形成する。死有同種。鳥毛もと非常に似ている。葉の長さは変異は大きいため、外観や植物体の大きさではほとんど見分けがつかない。種子表面の格子状の模様で区別することもあるが、 トリゲモとオトリゲモの種子表面は非常に酷似するため、この点で同定を行うのは困難である。この2種を確実に同定するためには、オバナの薬質の数を見る必要がある。薬質の数が1室なら、トリゲモ、4室なら、オトリゲモである。ABCD 学の安尾、日本水槽図鑑分一総合出版、1994年、P52AB、 愛知県伊官多場植物レッドリスト P598ABC 神戸市立教育研究所神戸の水生植物ありがとうございます